して。わからない。皆さん、やっぱりついてきたんですね。そうだとしても。この設備を修理しているのか、クララ。問題があったようだな。わかるんですか。この2つの配管部品の大きさや摩耗具合が機器本体と明らかに違う。今しがた交換したのだろう。破損した部品を交換したのに、いつものように端末が再起動しないんじゃないか。はい、クララはいろんなものを修理してきましたが、ここまで複雑な装置は初めてです。スバローグは手伝ってくれないの？スバローグに知られたくないの。二人の流浪者のおじさんがうっかり壊してしまったんです。スバローグが知ったら二人が怒られてしまいます。クララ、優しすぎると悪い人に利用されることもあるのよ。問題点が見つかったかもしれない。配線を交換したものの、ベアリングがずれていたのが原因のようだ。美月、手伝ってくれないか。一緒にこれを直そう。また修理するの？もうコツはつかんだから任せて。本当にエネルギー装置を直せるんですか？安心して、絶対に大丈夫だよ。だよね、炭鉱。質問は後だ。早く手を貸してくれ。ことだったのか。本当に治った。皆さん、ありがとうございます。礼を言う必要はない。これで集落のエネルギー問題は解決したな。はい、外回りのみんなが光と熱源を失わずに済みます。あ、みんながすごくいい人なのは知っています。コークでたくさんの人を助けて、危険なのに街で物資も探していましたよね。他にできることがあったらクララ頑張るから、このことだけは。どうやって説得したらいいんだろう。変数はうちらが来たこと、十数年ぶりに外から地下に人が来た点かな。クララは観察が得意なんだよね。うちら3人が仮想部の人に見える？え、装いだけなら確かに他の人と違いますけど。そうでしょ。うちらはこの世界の人じゃないから、スバローグの計算には含まれない。もし彼の計算が仮想部の人の力しか計算していないのなら、その結果はもう今は通用しないの。スバローグはいつから計算を始めたんだ、クララ。そのすごく前に仮想部が封鎖されたばかりの時からです。シルバーメインが一人地下に来たことで状況が変わったわけだけど、
この出来事はスバローグの計算に入ってる。それに行っちゃおう。 うちらは他の星から来たんだよ。スバローグの計算にうちらみたいな変数は含まれてないよね。他の星？クラーラを子供だと思わないでください。そんなの大人たちが作った物語だってクラーラ知ってます。ミツキたちは嘘をついてない、クララ。私は彼らを信じる。ブローニャお姉さんも。あなたの気持ちは理解できる、クララ。仮想部を良くしたいけど、誰かが傷つくのは望まない。そうよね。私も疑問はある。でも直感が、ミツキ、タンコ、それから彼。この3人は、この世界の転換点だと告げているの。この人たちをスバローグに合わせて、それでも計算結果が一緒か確かめよう。あなたにとっても彼にとっても損はないでしょ。スバローグのところに案内しますね。本当に？よかった。はい、クラーラ気づいたんです。クラーラの力だけでスバローグの考えを変えるには長い時間がかかるって。クラーラが大人になっても変えられないかもしれない。その間にみんな病気になって家を失って、この前のコークみたいにずっと争いが続いてしまう。クラーラはそうなってほしくありません。皆さんがスバローグを説得する自信があるならクラーラも勇気を出します。皆さん、クラーラについてきてください。ブローニャ、さっきの話すごく良かったわよ。そんな大げさに言わないで。私はただ本音を言っただけ。